とは違う箇所です。ヨハネの20章の19節、224ページ、一つ前の聖書の方は204ページ。ちょっと急ぎますので読みますね。ヨハネの20章の19節、その日、すなわち週の初めの日の夕方のことであった。弟子たちがいたところではユダヤ人を恐れ戸が閉めてあったが、イエスが来られ、彼の中に立って言われた。平安があなた方にあるように、これシャロームです。こう言ってイエスはその手と脇腹を彼らに示された。弟子たちは主を見て喜んだ。イエスはもう一度彼らに言われた。平安があなた方にあるように。主が私を使わしたように私もあなた方を使わします。そしてこう言われると彼らに息を吹かけて言われた。聖霊を受けなさい。あなた方が誰かの罪を許すならその人は罪を許され、あなた方の誰かがその罪をそのまま残すならそれはそのまま残ります。神様が、いかいところでね、一番話したのは平安があなた方にあるようにって、シャロームって書いてある。弟子たちは恐れてたんです。マーリンさんの、見られました、マーリンさんの、記念会、忍ぶ会で出された今年の前に見られたでしょ。今日はもうやりませんけど、時間がないから。あそこでペテロが水に浮いた時に波が来て恐れたから死ぬんだってね、恐れの話をされましたよね。この時弟子たち恐れてたんです。イエス様を裏切った後ね、おそらく殺されるかもしれないと思ってかなりシビアに恐れた。だからみんな集まったんですね。そのみんな集まって恐れてるところにイエス様が来て最初に言った言葉はシャロームなんですね。で、皆さん普通に思ってるけど、あの時ねイエス様を裏切られたんですよ。ペテロはコヘコッコ、ヨハネは主に愛された弟子裸他の弟子たちみんな裏切ったんで、やっぱりね、私だったらねスーッと窓から入ってですね、ペトロにこうやって見てかいかっことかね一言言いそうじゃ、 今は言わないな、30代まで行った可能性があるね。あるいはね、あるいはこう言ってね、言えます、皆さんシャロームなんて。普通人は言えないよ。一番大事な時に逃げていって弟子にかけた弟子たち、その弟子たちが怖くて集まったところに何を恐れてるんだとかね、いうのはやってきてシャロームって、平安があるようにって言ったの。これがイエス様なんです。イエス様は私が弱かったり恐れたりすること絶対責めない。シャローム、神の平安があるようにって、おいしいものを食べれたって喜びじゃない、神が共にいる平安があなたにあるように、ピースというですね、神が共にいる平安があなたにあるようにって言って、そしてその後、私、父が私を使わし、私もあなた方を使わしますと言って使わすんです。これ使命です。弟子たちに使命を言われたんです。で、復活したイエス様がやられたことは平安と使命なんですよ。使命、ね、またかと思って笑わないでくださいで、復活したイエス様は私たちに平安を与えられた後使命を言われる。神様からの使命をちゃんと聞いてますかね。弟子たちはもう使命もらってたんですよ。でも使命もらってても、もう失敗した弟子たちはもう失いかけていたり、あるいはもう俺なんかダメだと思ったと思うんですよね。いや、結構ね、口には出さないけどね、ダメかなと思ってる人いませんか。心で手を挙げて、こんなんじゃダメかなって思ってる人、私いると思うんですよね、正直に、ね、でもね、人と比べたり、人と言うとね、人は口では切れ事言うけどね、なんか大丈夫かなと思ってる人結構いるんです。もう今日は本音でボロボロ言いますけどね、イエス様は絶対そういうことはありません。イエス様はシャローンって言って飯を、使命を語ってくれます。で、主が言葉をくださったらそうなるんです。で、今日イースター復活した主ですけど、復活された主は弱く恐れた弟子たち、力のなかった弟子たち、まだここでは聖霊を受けてませんけど、ね、まあ、我々も聖霊受けてますけど、本当に弱くダメになった人が来てシャローム、さあ私が血を渡してくれます、私もあなた方を使わすよって言って使命をくださったんですね。いやね、飯と賜物は変わることはないんです。イエス様があなたから飯を奪ったり、もうダメだな、もうお前ダメとか言うことは決してないんです。絶対自分から投げ捨てたりやめないでください。賛美隊の人も牧者の人も伝道者の人も、神の使命と飯を投げ捨てないで、主の方はどんなに失敗してもまた来られます。シャロン、私が一緒にから大丈夫、私の与える平安を受けなさい、そして生きなさい、父が私を使わし、私もあなたを使わし、イエス様を使わしと言ってるんですね。そして死に使わされていく。そしたらね、神の技が起こってまいります。昨日熊本行きましたけど、ちょっとあまりにも急だったんでね、ボロボロだったんですね。
もうすぐ終わりますからすいません、ね、もうボロボロだったんです。でそれでね、あの妻はどうしようかと思ったんだけど、まあ、賛美隊だから連れて行ったんですね、まあ、やっぱり申し訳ないけどみんなはいい国だけど私分かりますよね、妻にしたらボロボロでした。あんな早い司会は普段しないんですよね。私と結婚したばっかりにこうなったんですね。もともとゆっくりだったのにね。でところがね、すごく精霊が働かれて、さっき言ったようにそのトップの方がわだわだ言うに来たんですよね。で 副会長さんは毎月来てくれて、あれはお世辞じゃないですね。本気で言ってましたよね。なんで言ったからですよ。言ったからですよ。主が言った言葉に答えたからですよ、ね、主の言葉に応答する神が働くんです。神がまたおなさんですね。皆さんね、主の使命と召しをね、しっかり今日もう一度ね、受けてある使命を確認して、あるいはもう一度神様の言葉をいただいてね、言っていただきたいというふうに思います。お祈りします。天のお父様、御言葉をありがとうございます。お祈り